まもなく三島です。ちょっと谷の反対側には東海道本線が見えます。トンネルの連なり、すぐここに東海道本線が見えました。おー、いい景色。まもなく三島駅を通過いたします。下にはまだ JR 東日本の列車が見えます。おっと、山の景色がいいですね。